Bullet Club for life. どうも、自称 YouTube Japan のバレットクラブのリーダーの PDR さんです。事務所についての動画はこれで最後にしましょう。前回の動画を出してから、そもそもジェネシス1に入ったことすら知らなかった。とか、なんで事務所入ってたのってコメントが結構ありました。あと、動画は見なかったんですけど、朝起きたら関連に、そもそも PDR さんはなんで事務所入ってるのっていう動画がありました。なので、今日はなんで事務所に入ったのかを説明したいと思います。何かに所属したかったんですよね。そしてジェネシス1はなんかすごい家族みたいな感じでいいなと思って、まほちゃんの勧めで入りました。で、まほちゃんはすごい信頼してる友達だから、入ろうって。で、すぐに入ったわけじゃないんですよ。ミーティング3回ぐらいやって、やっと入ることになったと思います。なんか、マネジメントが欲しかったんですよね。YouTube って何気全部自分でやんなきゃいけないから結構大変なんですよね。なんかタイアップ動画とか、会社との連絡とか、ビジネス E メールとか、なんか依頼とかが来たりすると、動画作るだけじゃなくていろんな他のことを自分でやんなきゃいけないから、そういうことをやってくれるマネジメントが欲しかったです。PDR さんとミーメイ2人とも。ファンレター送りたいっていう人がすごいいっぱいいて、でも、住所教えるわけにもいかないので、その会社を使ってそこに送れますよみたいなことができて、すごいそれは良かったと思います。そういうことがなかったら、この素晴らしい年賀状ももらうことができなかったですね。イベントとかやりたかったですね。なんか視聴者に会うイベントとか。だからその会社に入ることによってそういうのをやりやすくなると思って、はい、それも理由の一つですね。結局何もやらなかったですけどね。グッズが作りたかったですね。ずっと、PDR さんの T シャツとかあったら買いたいなっていう人がいて、何年も前からグッズは、T シャツとか作ろうと思ってたんですけど、結構二人は動画にすごい時間をかけるから、それ以外のことがあんまりできなくて、グッズはなんか会社が全部やってくれるみたいな、デザインだけ考えれば全部やってくれるみたいな話だったので、本当グッズがすごい作りたかったから、それ結構、それとマネジメントが結構メインで入りましたね。マネジメントのうちに入るんですけど、やっぱり個人でやってると、大きい会社とこうやり取りすると、やっぱ足元見られたり、すごい舐められるんですよ。だから、会社があった方が本気にされるし、自分に合ったもっといい条件を得ることができるから。事務所入ってないと YouTube Japan からもともとあんまり好きじゃないし YouTube スペースにはもう一生行かないって決めたんですけど、事務所入ってないと結構相手にされない感じがありますね。登録者50万人以上のイベントみたいなのがあるんですけど PDR さんそれに呼ばれなかったですね。UM の人ばっかだったから仕方ないですけどね。二人ともすごい動画を作るのが好きで、でも他のこともやりたい。でも動画にすごい時間かけて他のことをやる時間がないから、さっきのマネジメントみたいな感じで事務所に入ることによって事務所が他のことをやってくれて自分は動画に集中できるかなと思って入りました。実際そうでもなかったですけどね。結構いろいろ省いたんですけど、これでなんで事務所に入ったかを分かっていただけたでしょうか。まほちゃんが昨日出した動画。これからもまほちゃんと仲良くしたいのもLINE をやめた時に LINE を送ったのも事実ですし、まほちゃんは動画で PDR さんとミーメイについてすごいいいことを言ってました。ただ、これは友達だから正直に言います。動画のこの部分を見てすげえイラッとしました。せっかくの、海外旅行で、ああいう風になれば、僕だってそれは怒ります。海外旅行でそういうことを80万人の登録者に言っちゃうと、みんな、PDR さんは海外旅行が楽しくなかったからジェネシス1をやめたんだってみんな思っちゃうじゃん。実際違うのに。
それに、マネージャーとマネージャーの嫁は、まあ旅行のつもりで行ったんだろうけど、PDR さんとミーメイは仕事のつもりで行きました。企業のブースとかパネルに行けなかったのがすごい残念って前回の動画で言ってたじゃないですか。それは企業のブースやパネルに行って勉強したりコネクション作ったりしたかったからです。確かに2日目か3日目の夜はダンとフィルのショーに行ってすごい楽しみました。でもそれ以外で PDR さんはアメリカの何を見たと思いますか？ディズニーランド。あ、ドナルド・トランプ。あ、わかった。銃乱射事件。デニーズ。なんだよ、つまんねえ。毎日ベッコンに行ってたから、デニーズぐらいしかなんか行く時間がなかったんですよ。旅行だったらもう少しいろんなとこ行きますよね。確かに。あと、いいパスがもらえなかったから文句言ってんじゃねえよ。まず、バスにひかれて死んでください。そして、そのいいパスを取ってくれるって約束したんですよ。約束破ったら怒るよね、普通。そして、このアメリカの旅とカリスマブラザーズの動画の件で、ジェネシス1をやめたと思ってる人結構いるみたいですけど、動画の最初で言いましたよね。いろいろあって全部話すと1時間以上になりそうなので、3つの項目に分けて話します。いろんなことがこう重なってやめたんですよ。その2つのことだけじゃないんですよ。他にもなんかビレバンと仕事をするみたいなことがあって、ミーティングまでしたのにその話どっかに消えちゃったし、GOK 去年の出る予定だったけどなんか出ないことになって、ミーメイがマネージャーに出ないことをジェネシス1のツイッターで発表してくださいって言ったら無視して、あと、会計士をつけてくれるって言ってたんですよ。ずっと確定申告はミーメイと2人で自分たちでやってたんですけど、会計士をつけてくれってずっと言ってたんですけど、その話もどっかにブーって言っちゃってね。あと、動画の口出しのことは本当ムカつきましたね。なんか入る前は結構 PDR さんの動画スタイルを褒めてて、で、絶対に動画への口出しはしない。契約にも書いてないんですよ。その、口出しできることとか。だから、まあ、契約違反なのかな。まあ、本当にいろんなことが重なって、やめました。ね。海外旅行がつまんなかったからやめたわけじゃないですよ。もうこれについては動画作りません。他の人もこれに便乗して動画どうぞ作ってください。レスポンスとか何もしないんで。では、PDR さんでした。この動画が面白いと思ったら高評価してください。もう、こういう動画全然作るの楽しくないです。次の動画こそ、もっと楽しい動画を作ります。本当ごめんなさい。この動画は作る予定なかったです。まあそういう、この動画を作る予定なかったんだけどっていう人、本当嫌いなんですけど、本当にそうです。これから普通に、YouTube やっていきたいです。急上昇1位になるの、本当ストレスなんですよね。普通だったら嬉しいじゃないですか。PDR さんは、早く1位じゃなくなってくれ。なんでだろうね。はい。では。